ら
バルブ飛ばしました。もうバルブは交換済み。心配です。入る予定だったんですよね。スポンって入る予定だったんですよね。お、入んねえじゃねえかよ。エアコンプレッサーで入れた方がいいんじゃないかい。も入んねえで。う気密悪いんだろうな。入んねえのか。今のであれじゃねえの、ゴミだけ飛ばすってわけじゃないの。ちょっとやってきただけ。お、入ってる入ってる。断然こっちの方が早かったね。